皆さんこんにちは。生態やみやびの水口と申します。今回はいびきと鼻呼吸の関係について話したいと思います。いびきの原因はいろいろあるんですけれども、口呼吸を鼻呼吸にするといびきっていうのは軽減されます。大口を開けてかくいびきっていうのはかなりの騒音です。口をちゃんと閉じていればかなりいびきっていうのは抑えられます。鼻がね詰まってて鼻いびきかいたりとか、あと気になる程度の寝息かくことはあっても、なんか怪獣のような大きないびきをかくことはありません。姿勢が悪くなると口呼吸になりやすいんで、鼻呼吸にするために最も気をつけてほしいっていうのはこの下のベロの位置です。口呼吸になっている時っていうのは舌が下側に落ちている場合が多いです。上の前歯の手前にちょっとねくぼんでるところあるんですけれども、そこにしっかり舌をつけてください。この位置にあると首のこの支えにもなって頭が前に出にくくなります。舌がスポットって言われるねこの正しい位置にあると口で呼吸がしにくいので鼻呼吸になりやすいです。姿勢が悪いと呼吸が浅くなって体が酸欠状態になり、体の酸素多くの酸素を取り込もうとして睡眠時に呼吸が大きくなっていびきの原因になります。鼻が詰まるっていう人は鼻で呼吸していないから通りが悪くなっているっていうのがあります。普段から鼻呼吸をすると睡眠時も鼻呼吸になりやすいです。睡眠時に口にテープを貼るっていうのも有効です。鼻がね詰まりやすい人はこの鼻腔を拡張するテープとかもあるんですけれども、それと口のテープをね併用することをおすすめします。ただ枕の高さっていうのが合っていない場合は気道がどうしても狭くなってしまうので呼吸が苦しくなりやすいです。いつの間にかにテープ剥がしてしまうっていう人は睡眠時に気道がかなり狭くなっている可能性があります。当店では1ミリ単位で枕の高さを調整しているので、睡眠時に最も楽な首の角度に合わすことができます。テープの品質が悪かったりとか、なんかね合わないっていう場合ももちろんありますし、他にもいびきの原因っていうのがあるっていう場合はそう期待するほどの効果が得られないっていう場合がやはりあります。このテープっていうのはね使い捨てなんでコスパっていうのは悪いです。初期費用がね高くなるんですけれども、トータルコストとかね考えるとオーダーメイド枕っていうのも良い選択肢かなと思います。いびきを軽減させるためには首を下から持ち上げるようなオーダーメイド枕はよくありませんし、寝返りをうまく打てないと疲労が回復せずにいびきの原因にもなります。寝た状態で生活に枕の高さを合わせたいという方は是非一度ご相談ください。